ちょっと寝てもらえば。何本か使えねえかな。で、それ綺麗なやつ？綺麗なやつやめてよ。じゃあ2本ぐらい。なんで綺麗なやつ燃やすの？燃やすんだよ。なくなっちゃうじゃん。使えなくなっていいんだよ。冷めちゃって。じゃあこれどこ入れよう使ったやつやって。焚き火をしています。いいよ。焼きマシュマロかやってんのかと思う。焼き鳥やってっからね。一本余ってたから。つまみにしようかなって。ちょっといいですか？いいよ。ナイス。じゃあ、握手持ってたの？串？はい。